皆さんこんにちは、鍵盤奏者ハヤトです。いやここね10日間ぐらいねちょっと編集作業頑張りました。もうほとんど練習してませんで、おそらくトータルでですね30本分ぐらいの動画を編集したんですけども、でまだね公開していない動画っていうのが今15本ぐらいストックがありますので、まあ、これを1日1本投稿したとしてもだいたい半月分ぐらいのストックが今ある状態になったので、ちょっとここでね編集作業の方はさすがに一区切りとして、もう全然練習できなかったので、これから先はねきちんと練習をしながら夜中とかね練習ができない時間とかで編集作業をコツコツやっていこうかなと思います。で今夜の7時ぐらいなんですけども、この後まだやることがあってですね、だけどさすがにもう全く練習していないので、ちょっと1時間ぐらいね久しぶりに練習しようかと思ってます。で何をやるかっていうと、もう久しぶりなのでとりあえず一通りの技術を全て確認する作業っていうのを1時間ぐらいでやれたらなと思っております。もうこの10日間練習できなかった鬱憤が溜まってますので、これから先はしっかり練習していけたらなと思っておりますので、まあ、できれば年内ぐらいに学生時代の自分にどこまで近づいていけるのかなっていうのが私の当面の目標なので、もう編集作業に追われてましたけども、これからしばらくは練習の方に力を入れてやっていけたらなと思っております。久しぶりだからやっぱりしっくりこないですね。ただのショートとかもなんか変な感じしますね。もうこのバック側のこのラバーはもう5年以上前に買ったやつを貼ってあるので、まあそろそろ替え時かもしれないですねちょっとあまりにも替えるの遅いかもしれないですけど、もうそろそろ替えていいかなって感じはしてきましたね。なんかね、ちょっとねバック1000球ぐらい打ってみたんですけども、で最近ね上級者の方々と一緒にやらせていただいてですね、その時にすごく感じたのは、普段の練習からですねすごくミスをしないっていう意識がものすごい高いんですよね。あとはもう一つはコースをしっかり狙って打つっていう意識がものすごく高いんですよ。このミスをしないでコースをしっかり狙うっていうことを普段の練習からものすごく強く意識している、それを感じたんですね。だから私も今それをイメージしながら、なんとなくこう適当に打つんじゃなくて、なるべくミスをしない、なるべく入れる中できちんと狙ったコースになるべく同じところに送るようにする、でその中でミスをしないできちんとコースを狙うっていう、この中でさらに少しでもいい球を出せるようにっていう意識を持ちながら今やってみたんですけどね。なので優先順位としては、まず一番の優先順位はミスをしないっていうことですね。でその次の優先順位はコースをしっかり狙うっていうところですね。で最後の3番目になるべくいい球を送る、もうこういう順番の意識で今後はちょっとやっていこうかなと思ってます。でこういう意識で練習をすることによって、おそらくですけども、いざ試合ってなった時にどこに何が来るか分かってない状況の中でふっと手が出た時とか、ハッとかってやった時あるじゃないですか、えいってやったりとかね。だそういう試合の場面でハッとかエイとかってやった時に、その1本が入るか入らないか、ものすごく競っている場面でポロッポロッとやってしまうのか、しっかり相手のコートに入れられるのかっていうところが、最後の最後のもう1点とか2点を競う場面でそこが出てくると思うんですよね。だからぜひ皆さんも普段からまずはミスをしない、そしてコースをしっかり狙う、そしてさらに少しでも試合で使えるようないい球を出す
こういう優先順位でね、常に頭に入れながらやっていただけると多分結果がだいぶ変わってくると思うんですよね。それを最近上級者の方々と一緒にやらせていただく中ですごく感じたので、私も今後はそうしたいなと思います。今ね、ツッツキをやりながら意識したことなんですけども、ワッタさんとかにね教わったみたいに、常に一定のリズムで同じ球を返すっていうのは本当に初級者の方はそれでいいんですけども、ある程度中級者ぐらいになってきたら常に一定に返すことはもうできていると思うので、それからさらに上を目指すんだったら、毎回いつも同じ打点で同じリズムで打つんじゃなくて、打点を変えてみたりとか、あとは切ったり切らなかったりで、あとは横を入れてみたりとかですね、とにかく相手がどうすれば嫌がるのかっていう、もう戦術をとにかく考えながら素直に返さないっていうことですね、まあ、常に相手が嫌がるようなボールをたくさん出すっていうことが上のレベルでは必要になるっていうのがよく分かったので、まあ、そういう意識でね、同じように打つんじゃなくていろんな打ち方を今試して練習してます。今ね、1時間ぐらいちょっと人取りの技術をやったんですけども、ちょっとこのあとねまだやることがいっぱいあるので、とりあえず今日の練習は1時間ぐらいしかできなかったですけども、ちょっと明日以降はね練習時間を増やしながら学生時代の自分に戻れるぐらいに頑張っていこうかなと思っております。ぜひ皆さんもね、日々の練習なかなかうまくなれないなとかってあると思いますけども、それはみんな一緒ですので、課題が山ほどありますけども、一つ一つ今日は何やろう明日は何やろうという形で少しずつ自分の課題をクリアしていくっていうことが大事だと思いますので、日々の練習を頑張りましょう。このチャンネルでは初級者の方でも分かりやすいように卓球のいろいろな解説をしていますので、興味のある方はぜひチャンネル登録をお願いします。ありがとうございました。